バレー部とかの体験を見てすごく楽しそうだなと思ったので始めました。総合中学校です。よく走りのメニューが多くてなかなか大変だったのは覚えてます。高校校のバレー部とかはすごく雰囲気とかが良くて、いろいろ設備も整ってていい高校だなと思って入りました。雰囲気とかは良くてなかなか大変なこともあるんですけど、すごく楽しいなと思います。今年のチームは主に2セッターが先鋒的で、いろいろスパイクの威力とかは他のチームに比べては少ない、強くないんですけど、レシーブとかがメインでしっかりと粘り強くやるチームとなっています。まずは県大会を出場するのを一つとして目標を入れて、県大会に出場してからはベスト8に入り、でどんどん上に行けるようにしていきたいと思います。